いや、怖い怖い。頑張る。こっちも飛んでくれてる。こっち光ってたね。光られてたんだと思う。映ったかな。北の視界攻撃。足音攻撃してる。楽になるわ。2本続けて2本取ってくれると楽になるわ。ありがとう。ありがとう。怖い声来てます。片足いないやつ。失礼します。日本語。いや、音攻撃をしてる。右の方から。いや、高い音からバイク音攻撃。光ってますかね。
右から片足がいないやつ。終わっちゃったと言ってる声がありました。左から回れ。足場攻撃してきました。足音もやってます。誰もいない。空中から足音も来てる。苦しいやっぱり。ありがとう。確かに顔残ってる。ありがとう。もっと来てるわ。ちょっと待って。足の正面から頭になんかしてる。手が大きいから変な音。苦しいわ。近づいた。入り口に近づいた。だから苦しいの来てる。声来て苦しそうに来てる。男子より男子いるわ。怖いね。
わさらにまた来た。左から片足あり。意味わかんない。こういう攻撃を出してるから許してる人って意味がわからない。本当に男が来た。まだ来た。左から激しいわ。また来た。左から激しいわ。苦しくなる。攻撃が苦しくなるのかなってるね、実際。ちょっと苦しいわ。ここにいると苦しいような気がする。苦しいわ、非常に。背後から襲う攻撃。これはどこ行った？あそこだ。また来た。左からお金が。来た。左からまた来た。これは映ってるかな。見えなかったかな。うわ、来た。両足が当たった。うわ、すげえ。ハンドヘービング。ハンドヘービング、こういう攻撃。ハンドヘービング、こういう攻撃。両足目攻撃だ。怖い。とりあえず